1時間ほど沈め釣りしていたのですが、オキアミでは餌取りが多くて、練り餌ではあったりすらなく時間だけ過ぎ、ちょっと起点を変えサンゴを重りで一気に海底まで沈めて、浮き釣りに変えてみました。狙いは的中で、付け餌のオキアミは、海底まで届き、残るようになりました。残り少ない蒔絵を、こことばかり巻きます。反応はすぐに現れました。待望の当たりです。カメラを触っていたら、目に張り付かれてしまいました。